今日は京都の観光名所を歩いてみたいと思います。京阪電車清水五条駅からまずは六原三次へ向かいます。五条通りをまっすぐ歩いていきます。この看板が見えてきたら左へ曲がります。あとは道なりに進むと六原三次に到着します。次は清水寺に向かいます。この辺りまで来ると飲食店やお土産物屋さんがたくさん見えてきます。清水寺にやってきました。清水寺の敷地内に縁結びの神様、自主神社があります。
横には恋占いの石があって、石から石へ両目をつぶって歩いてたどり着けたら恋が叶うと言われています。清水寺といえば、奥の院から見たこの清水の舞台が有名ですね。次は高台寺方向、三年坂に向かいます。ちょっとその前に小腹が空いたので寄り道をして、とろける湯葉チーズをいただきました。次に試食もさせてもらえる八つ橋のお店に行きました。ここではお茶もいただけます。美味しかったので黒ごまと焼き芋の八つ橋を買って帰りました。たくさんのお土産物屋さんがある中に焼き物のお店がありました。見ているだけでとても楽しかったです。欲しいものもたくさんありましたが、我慢我慢。またゆっくり訪れた時にお気に入りを見つけたいと思います。三年坂を降りていきます。三年坂にもたくさんのお店があって、見ているだけで楽しくなります。
二年坂を降りていきます。次は高台寺へ向かいます。ここから丸山公園を通って八坂神社に向かいます。丸山公園を通り抜けると八坂神社に到着します。
ここからまだ時間があったのでもう少し歩いてみることにしました。夕暮れのポント町を歩いてみました。この辺りも京都らしい風情がありますね。空いてきたのでこの辺でどこかに入ろうかとも思いましたが、久しぶりにお麺のうどんが食べたくなって行ってみることにしました。歩き疲れましたが今日は楽しかったです。ご視聴ありがとうございました。